残り1時間半で登って降りなければならない。今ほんと登って10分くらいなんですけど、もうやばい。お互い体力がやばい。しかも見てください、ずっと平坦な道ないんですよ。ずっと登り坂。Why because I was born once a man。 今までの登山って登山じゃないみたいだよね。これもこれ味わうと、今までのなんかおもちゃの山登ってたみたいなじゃない？これが登山っていうよりクライミングってああ、確かに本当に人工的にまっすぐね、山頂まで作られてる道だから休憩できるとこがない。今、流したい歌流したい歌、ザードの負けないあ、なんだこれは。もしやこれは9合目、そして山頂まであと500メートル、そしてうんこみたいな石。現在時刻13時57分。この急斜、何これマジやばい。ほぼ90度の急斜登ってます。だがしかし山頂はすぐそこ。タイムリミット残りあと10分くらい。たどり着けるか。雪降る、初雪。11月29日に初雪を観測しました。初雪でざわめく涙。飛ばされる。やばい、マジで冬じゃないんだ。強すぎる。人が行ける最高のところ。風やばい。でも着いた。今下山してくるんですけど、風が強すぎて死ぬかと思った。っていうか死ぬかもしんない。これ帰るまでやばい。ちょっととりあえず頑張って降ります。だいぶ風も落ち着いてきたんでね、やっとカメラ回せるようになったっていうか、こんな感じですしかしですね、見てわかる通りその急なんですよ。めちゃくちゃ崖が、ブレーキが効かなくてやばい。でもね、そのスリルがめちゃくちゃ楽しいからめっちゃ走る。止まんない。
もうちょっとで下山や。はい、ということで無事下山しました。上りがだいたい40分くらいで、下山がだいたい20分くらいで着くことができました。合計1時間でね帰ることができました。圧倒的ハイタウンと思うんですよね。ということでこれにて終わりになるんですが、一緒に僕の聖書を見守ってくださった方々ありがとうございます。もしこの動画いいねと思ったら高評価、チャンネル登録お願いします。ありがとうございました。Why? Because I was born as a man. Why? Because I was born as a man.